そう、素直に継続を上乗せしてました。びっくりしたびっくりしたはい、頑張りましょう再び。はい、とりあえずストックがあるので安心して、あとはどれだけストックを増やせるか、そしてボーナスがどれだけ引けるか。あー怖い、ここは怖い。まだいけるかな。よしよし、よかった、まだ大丈夫。はい、8日目。あ、来ましたよ。何その顔みたいな顔しちゃった。ちょっと今嬉しくて。ここちょっと頑張り時ですね、私の。はい。そうだ。もうね、大相撲とめんこばっかりよ。ダメでしたね。あ、大丈夫、もうとりあえず安心して打てる状態なので。後ろですよ。大体こういう時はね、ガモさん来るんですよ。あ、でも道口も後ろだね。道口がでも来る可能性もある。お、チャンス。ジャック。コインがない。来た、道口。だろ。ずるいよ、一号艇だもん。頑張れ、おお、いいぞ、あはは。復活はでも2度あったもんね。あ、押せますね、これは。これ押せるやつです。はい、464枚、あと900枚ぐらいですか、ちょっと足りないですけど、ちょっと戻ってきましたね。同じことを繰り返せばちょっとずつ、ちょっとずつ手玉減っていく。9回目です。勝負じゃあ。バドミントン以外。バドミントン。よかった、えらいぞ。今日
を初めて聞いたよ、みさおちゃん。ここで当たらないともしかしたら追加投手の可能性があるので、なんとしてでもここで当てたいっていうか当たっててほしいっていうか当てられるんだったら当てたいですけど。頑張れ、私はこのカキーンって音が好きなんだぞ、いっぱい聞かせてくれ。よし、誰だい、これなんて読むの、クスダ、クス、なんか違うの、ユウから来たなって、勝負よ、クスダだと思います。ちょっと早すぎて分からなかった。よし、ありがとう。やっぱ次回予告絡んでもね、っていう時たまにあるじゃない。やりました、よっしゃ、はい、222ゲームいいですね、はい、当たりということで追加投手なしでございます。助かった。ただ結構減っちゃったんでね、あとまた1000枚ちょっと必要ですね、多分300枚ないね。ないね。こんなにいっぱい来ます？普通来ないですよね。でもガサ行かないって言ったから。あー、なんなんもう。何分の1なの。来たー、来たー、うますぎる、すごい。夏は引かないと言ったら本当に引かなかったです。有言実行。よし、じゃあ3000枚出そう。言っとけば、とりあえず言っとけばなんとかなるかなって。これだよ、これが欲しかった。5号って6号だよ、すごいよ。オッズすごいよ。あ、嘘、赤は3号艇だね。5号艇は黄色だわ。間違えました。ほら、もう1週間もやってないからさ、忘れちゃうんですよ。明日から始めるんだ、また。今どこがやってんだろうね、会場。対決、誰を、タピオ大相撲、今日何回目だろう。
お、押す。あー、来た。オッケー、ストックゲットです。やっぱここつくと気持ちいいですね。ましょう。とりあえず今1400枚ちょっと投資が26本なのでまくれましたね。なのでここからが勝負です。この子は嫌じゃん。あー、1489枚12日で終了でございます。はあ、頑張れ。あー、いいね。はい、いやー、あれ、あー、十分。おと、まさかの。全然気持ちよくないんですよ、ここ戻らない。そりゃそうよ、はい、戦わしょう。4、厳しすぎじゃない？全然乗り越えられないんだけど。よし、2、女子じゃないけど一番人気でしょ。でも245枚ですね。はい、終わっちゃいましたね。もう、チャンス。これ特訓うー、いい光り方しました。はい、バスケットボール、はい、サキさんバスケットボールです。これ頑張るとこです。
や、これいけるでしょう。あれからの本日2回目の違うやったやったよはということで、はい、ただいまただいまいやーよかったありがとう。出発。おやおや。だから男の子は嫌だって。うわせっかく戻ってこれたのに1522枚1日で終わりなんですかなんですかどうですか終わりたくないもう終わってるけど実質松田当てられなかった分ここでゲーム数でなんとか救ってくれ。おお。ありゃーまた次回予告ですか。塩崎あらの最後に取ればあれよしやりましたすごくない全ターン負けてたのに勝つってやりました、191ゲームですあのね懲罰やれなかった分なんとか早い当たりありがたいねが増えましたね。特訓来た。またただいまできるかな。来た。あ、今日初めてアンモナイトまで来ました。もう一個行きましょう。行かないですねはい。チャッピー相撲じゃないよ。元気発達。
頑張って。赤い、OK。イエーイ。はーい、ボーナスいただきました。はい、はい、赤です。はい、バチョボーナスゲットです。あー間違えた。まあいいか。またこれガシャーンってなる。ガシャーンならずに終わりました。はい、1621枚ゲットです。はい、ただいまー。2回連続でただいましました。またチョッピー勝負じゃん。よい、はい、めっちゃ強そうな感じに出てる。やめて、頑張って。よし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 、てててててて、きついの行くよ。よしよし、筋肉が足りないんだ。よしよし、ストックいただきました。反発は免れた。おっ、あら、頼むよ。10、あ、来た、ようやく来ました。ここはね、まあ、アリサだよね。ここはね、大体アリサ選んだりするんだけど、ちょっと待って、考えよう。忘れちゃったが、ウェイクが成立するまで継続するのが、ハタの。リプレイとレイアップが成立すれば、いいのが、嘘でしょ。まあまあ、選ばないやつ。まあまあ選ばないやつ選ばれちゃったんだけど、最悪アリサにしとけばよかった、ミスった、ごめんなさい。そんな待ってくれないんだ、忘れてた。10ゲーム継続なので、もうだってさ、分かるじゃん。畑野がアリサにすればよかったんです。めっちゃベル揃うじゃん。だって 2.8 枚とかでしょ、これ最悪だよ。あ、2手3枚だ。最悪だよ。一番少ないと思う、これが。申し訳ないっす、本当に。一番選ばないやつ。どっちかだった。大した。めっちゃ萎えてるわ私今。畑野だ
ったら引けなかったらずっとキャドコだから、枚数がね、もしかしたらどんどん増えるかもしれない。アリスは100ゲームだから、でも10ゲームの可能性あるから、まあ一番いいのはハタノかもしれないですねって思っていたのに、皆さんはこういう失敗しないでくださいね。10ゲームか、ダメダメ。ダメだって。うん、あー伸びない。1859枚、2日で、夜二度あることは三度あるでいきましょう。これが男のいただきじゃ、いただきじゃ。よし、もみじが流れてる。オッケー、はい、中目。頑張って。はーい。いやいや、だからさ。2045枚、4日。このくだりいらないよ。不安になるから。ありがとうございます。どこかで大丈夫って思ってる自分がいたりしていたけれども、起こしよーす。 OK、 対決。はい、誰、サキさんバドミントン、んー、どうかな。おーし、いけるかな、どうかな。破壊、よーし、よかったよかった、ストックゲット。安心、安心のこのレインボー、あっちゃう。選ばれてないのかな、そんなに引けないもんですか。来い、来ない。
7日目。あ、もみじ流れてる。ラスト。2352枚、7日、そろそろもうダメかな。次戦終了、お疲れ様でした。ありがとうございます。ということで早速結果発表の方をしていきたいと思います。投資が1222枚、結構いってしまいました。まあ、2台打ったので最初の方でだいぶやられてしまったんですけれども、回収2039枚ということで、まあ、最後ちょっとベル追っかけてだいぶ使っちゃったんですけれども、まあ、私の気持ちはすっきり満足なのでこれで良いということで、はい、ということで最終的な結果が817枚プラスということで、なんとかプラスで終わることはできたんですけれども、まあちょっとね、勝ちましたって言えるほどの枚数ではないので、まあどうかなという感じではあります。勝負ですのでね。ということで、まあ今回の番長3、まあ、後ろをちょっといやらしくあちこち見ていたからこそのちょっといい台に移動できたんじゃないかなっていうところで、まあ、やっぱり周りを見ることは大事だなっていうところが私の感想であります。私のイメージ、ミサオさん出す人なんですよ。ちょっと怖いなと思ってるんですけど、まあ、ミサオさんにも不調があるんじゃないかなということで、この817枚で勝ち逃げられたらと思っております。ということで今日はありがとうございました。以上、中断チェリコでした。バイバイ。はい、結果でございます。いやですね、疲れましたね。いや楽しかったんですけど、なんかずっとあと1000枚、あとこれが伸びればいいのにってずっと言ってた結果が、はい、今から言いますよ。投資が1300枚、そして回収がじゃじゃん360枚。やっぱり1000枚でしたね。はい。1000枚出てたところで浮きが60枚なので、どうだったのかっていうところなんですが、まあマイナスの何枚ですか、940枚ですね。はい、まだねチェリちゃんの結果知らないので、ちょっと今見せてもらえるということで、何ちょっとドキドキするね。いきます、じゃん、817枚。あ、しかも番長3ですか。あ、そうですか。まあまあ出してるな。まあまあ2枚とか思ってましたけど、817枚ですか。もう全然届きそうになかったですね。モンキーターンで1800枚出せれば勝ったということで、まあ、次回ね、また、バトルトライブ101ありましたら、チェリちゃんと勝負して勝ちたいと思います。はい、ということで、はい、以上になります。またぜひ見てください。全然結果残せなくてごめんなさい。ありがとうございました。